皆様、こんばんは。1月24日、今晩の相場展望チャート分析編をお届けしたいと思います。ドル円ですけれども、イメージ的にはちょうど147円の70近辺でプリントアウトして、148円の15の売り、148円の40ストップ、147の35で利食いというふうに作りました。ただしこれはですね、先ほどこちらの音声のイブニングショットで147の50が先に割れたら148の15をキャンセルするというふうにお伝えをしました。今506売りまで下がってきてて、もうちょっと50割れそうです。先に今50瞬間割れましたね。先にこれ突っ込んでしまうと50割れて、次にですね148の15はまあだいぶ遠いということ、さらにはもし8のもし1号が売れるような局面、例えば7の50が割れた後8の1号が売れるような局面だったら、もっと高いところまで売れそうだというふうに思いましたので、キャンセルをしたいというふうにお伝えをいたしました。これちょうど今喋ってる間に今493までなんですかね、売り今47台まで売りになりました。なのでこれはちょっと今お伝えしたばかりではありますが、キャンセルしておきたいと思います。やはり非常に昨日の夜148円の70まで上昇いたしましたけれども、日足でヘッド&ショルダーができて上値が重たくなった。それでまあ今日は一旦は売り気が強いだろうけど、7の80近辺は買ってみたいという話を朝方、コメントをいたしました。今日は売買方針作ってなくて差し入れも入れてませんが、そういったお話をしましたところ、まあ一旦80割れた後、こちらの方がですね、1回は7号つかないところで折り返して148円台戻りましたが、ここから上が重たくて、ちょうど午後3時以降欧州勢が売って、午後4時、ロンドン勢売ってといった形で戻り売りに潰されて、今安値が469アースクベースまで下がりました。まあ、これで本当にザラバネって言いますかね、成り行きで、売りを考えるんだったら6570ぐらいになるんだと思います、147円台。ただまあ売り差し値を置いて云々っていう水準ではないので、僕としては今晩は148円の1号に置いた売りオーダー、これが147円の70の時の8円の1号ですけど、45銭上、かなり上で置いたつもりでしたけど、まあこれがつかずに先に7の50が割れたので、これはキャンセルで今日はドル円の差し値なしで考えてみたいと思います。あとユーロドル、ユーロドルは引きつけて、こちらの方はですね 1.09 の25で売りを考えました。 1.09 の25で売りを、そして 1.09 の55でストップを、そして 1.0840 で利食いのイメージを立てました。ユーロ円も、戻り売りで、こちらの方は161円のちょうどのところ、161円ちょうどの売りで、161円のこちらの方はストップをですね、これが30で置いて、160円のこちらは160円のすいません、160円の15で、さっき考えたんですけど、ちょっとこれが近いのかもしれませんけど、まあ、それでも160円割れまでちょっと待たずに利食いをイメージをいたしました。先にじゃあポンドドル、ごめんなさい、消してませんでした。ポンドドルは 1.26 の40で買いのイメージを、そして 1.26 の10でストップを、そして、ロングの利食いを 1.27 の50で考えました。ポンド円です。ポンド円は戻り売りで188円の、20で売りを、188円の、50ストップ、そして、利食いを187円のこちらは30で考えました。 OG ドルです。
オジドル、おしめ買いで、0.65 の55で買いを、0.6520 でストップを、0.66 の50で利食いを、対円ですが、OGM、97円の65で売りを、98円ちょうどでストップを、これは7円割れたところですね、96円の90で買い戻しをイメージしております。ニュージードルはちょっと戻り売りで 0.61 の、75で売りを、 0.62 の10でストップを、 0.61 割れたとこ、 0.60 の85で利食いをイメージいたしました。ニュージー円ですが、こちらもちょっとやっぱりドル円がね弱いんで、これは戻り売りで90円の80で売りを、91円の15ですかね、ストップを、そして利食いを90円ちょうどのところで考えてみたいと思います。今ドル円ですけれど、ちょっと1分足見たいと思います。1回50割って451までやって、55の手前まで上がって、もう1回、下攻めして、45台2回やって、今52レベルまで戻してまいりました。これ先ほど言った6570ゾーンぐらい、ちょうどこの6570ゾーン、この辺りぐらいを戻り売りしたい人間は結構出てくると思うんですけど、まあ、これが、まあ、ここを6570売って、これ80超えていくようだったら、もうそれは切った方がいいですね。そういうふうに思います。まあ、自分としてもこう突っ込んであまり50台は売りたくないし、当然のことながらあまり6060ぐらいでは差し値を、売りの差し値を置きたくもありません。もともと考えたら148円の15という水準で、これキャンセルになってしまいましたけど、まあ、売るんだったら差し値を入れないで、流れを見ながら叩いて売るというスタンスかなと、そんな風に考えております。また今後は何かお取引ございますようでしたら、ぜひお待ち申し上げております。簡単ではございますが、本日のイブニングショットこの辺で終了です。あ、イブニングショットじゃない、すいません、今晩の相場展望終了、この辺で、終了でございます。またお取引何かございましたら、ぜひお待ち申し上げております。よろしくどうぞお願いします。それでは、良い、お取引今晩できるといいなというふうに思いますし、私ももし戻りがあったら、ザラバで少し売ってみたいなと思っております。それでは失礼します。